大丈夫大丈夫、遊園地ぐらい。大丈夫よ。これが伊佐くんなるかもしれんね。月曜日 USJ でジェットコースター21年間生きてきて初めての乗ります。俺が絶叫マシンマジで苦手な一人やろ。乗ったことないから。一応系もらったら乗れるし、一応系なんていらんから乗らんっつったったいね。小学校3年生の時に大阪のユニバへ家族全員で行ったんですよ。こいつとにかくわがままなんですよ。家族で普通行動するじゃないですか。スパイダーマン乗った、俺もうここで一人で待っとるとか、小学生なのに言い出して。でお前団体行動できんのぜーって。俺が発狂して USJのの真ん中に今あるか知らないけど、池があったんすよ。もう片手で掴んで体ちっちゃいから、あの柵あったんすよ。そこをもうまたいで突き落とそうとしたんすよ。俺またりの人も、あんなことするんみたいな。それギャラリー50人ぐらいおってん。おっとった。ジュラシックパークの落下のやつ教えんだよね。それびっくりして俺何も乗る気なくしてん。世界一嫌いなもの食べて絶叫マシン乗って最悪の1日にします。死ぬことってないんけ。ない。俺が大嫌いな食べ物から始めたいと思う。俺が世界で一番嫌いな食べ物納豆。これ俺一回も生まれてこの子から食ったことないし。 あんたも嫌いなんけ。無理無理や。小児の時納豆カレーが給食で出てゲロ吐きました。納豆とジェットコースター考えた人なんでこのように生まれてきてんの。俺がこのように嫌いなものの2つです。ねえ。くっせ。くっせ。ごめん、俺ちょっと吐いてくるわ。マジ言っとる。女ったらやらんもん。めんどくさい。マジ言っとる。あんな食べんなよ。OKさえ。ねえ、ほんと行けや。あんま吐いとる。だらや。ほんとに吐いとる。ダメなんです、ダメなんです。やめんかもじゃ納豆食べるの。ダメやろ。女もいいってこんな動画にせんとけっちゃ。そこまで嫌いなんにね、食べる必要ないって。 食べたら電子アレルギーになってまた救急車行くよ。心の奥底から嫌いっていうのわかるやろ。それを食べたら良くないやん。じゃあジェットコースターも乗ったらダメや。あ、ほやジェットコースターも乗ったらアレルギーになるかもしれない。嫌なこといちいちせんでいいって。またやまたこれでおかしなことになる。やめようやん。ただの遊園地に乗るやめやめやめ。いいねんって。めんどくさい。もう片付けらんとかいろいろお前壁に股穴開けたやろ。そうや。みんな見とってくるところ。食うとか見とれっつっとれんで。あんたシェルスリング食べ何それ食べるの。おいやシェルスリング食べたら大丈夫。 もしもし。もしもし。何やそのライブは。早く来いで。骨折したら乗れなくなれる。はい、ここにモノスみたいな怪物がいますね。ついに来たぞこの時が。今日がお前の命日だ。行くぞ。来たれ。黙ってろ。<笑>この野郎。もう死にたい。 生きて生きたくない。大丈夫、フライングダイナソー一回乗ったら生き返る。<笑>パリドリ2回にフライングダイナソー5回。違う、人の服は水の味でまさにこのことよ。<笑>この日のために出たりフィッシュランド行って練習しとったよ。当たり前一人で行ってもらえよ。このモノスな、モノスで一人からあの虫。いや、何モノス。ゴリラみたいな怪物じゃんお前。自分はあれやなんかさ、あれやサムスみたいな体しとるよ。安全レバーに身を任せて大阪ラバー聞いてふわーで。俺がもしかしたら飛ぶかもしれんから、お前も強制的に迎えに来た。<笑>どうにかなっちゃいそうやんて。買いに行くや。<笑>ブンブン 腹減っちゃう。特技がセパタックローです。<笑>足バレーやろ。ちょっとお前ヤンシャみたいな車してる。全然ヤンシャじゃない。フルノーマルですよ。くそやな。お前、内臓ふわってする感覚がトラウマになっとる。それもあれやろ。太っちょの人が一緒の列並んどって、ベルトの締めが甘かったんやろ。なんで知っとるお前ぐらい。あるぜっけマシンで安全バーがね繋がってるやつがあるんですよ。で隣のやつがクソデブで、俺めっちゃ痩せてるから小3の時ガリガリで、今より。そんな道連れやな。それすっかすかで、もういつ俺がコースターからもう落ちてももうしょうがないんですよ。男7人で行くんで わざわざレンタカー借りました。あのベロファイヤクソが。そんなあんなとこ行くのに、ここまで金かけんなんかいや。何や。バカが悪ふざけしやがったな。地球儀が。はずいだー。早く。覚悟決めんかい。俺あんな高かったっけ。もう入場ゲートですよ。なあ、もうゆるえんとって。早して。もうゆっくり行ってもいいやんけや。早く行くぞ。たっかー。うるさい。ちょっと待って。でかい。あれはやばいよ。早く。あれはやばい。待って、あれ見てみよ、ほら。やばいやばい。 ちょっと待って、ちょ、心の準備。早く。これ、亡くなる人いませんよ。怪我しませんよね。トリカンとトリート。これ、死にはしませんよね。死にはしません。めっちゃ死なる。なんで泣いてんのよ。泣くなって。ガチだけや。もう無理や、逃げても。 気失ったりしませんよね。絶対っす。絶対っす。てか今それとこじゃねえやろよ。ごめん。は？わかんない。マジで。そう思うと思うか。これを持ってきた。何それ。薬だ。頭痛薬。乗り物用。ああ。内臓口から出たりしないっす。大丈夫です。一人マジで無理。本当に無理で。本当に。
なんとかお願いします。本当にお願いします。食べ物は大丈夫なんですけど、小学校6年やったかな。俺も一応確認して、あっと思ったら、いきなりガーンって動き出したら、シートベルトガーンって上がって、ふわーってなって、このまま動き出して、もう、もわーってなって、もうダメやーって、これガチャよ、みんな。ほんと、おやじ、シートベルトに、もう浮き上がったって言ったら、お前、捕まっとれって、ガーンって捕まって、ほんで死にそうになって、降りるときに言うて、シートベルト外れましたって言ったら、すいませんでしたって、だらんなったな。ほんなら横を指さぼられて、こんなんだったら、横ふわーっと飛んでかん。